皆さんこんにちは。私は今インドに来ています。今いるのはケーララ州という場所です。パリからムンバイ、ムンバイからコチ、そこから車で2時間ぐらい南に下がった、ところのリゾートに来ています。インド2回目で、前回行った時にまた戻ってきたいなと思ったんですが、子連れであれば南インドがおすすめだよということで、今回はインドのリゾートに来ています。そして今回、私は誕生日をインドで迎えるので、今回いわばバースデー旅行という感じです。どんな旅行になるのか、ちょっと楽しみです。皆様にその様子ぜひ楽しんでいただければと思います。それでは楽しむぞー。イエイ。すごいねこれ。ハッピーバースデーアンさんって書いてあるせーの。うわ、あったかい。ナマステ。あ、すごいすごい。すごい。早速ウェルカムのこのおでこに金色を塗ってもらいました。すごいねこれ。しかもすごいいい時間に来たね。ね、ウェルカムココナッツジュース。あ、うまい。よいしょ。マジ。お部屋ちょっと探検してみましょう。こんな感じの、ベッドがあって、まあここにちょっとねエキストラベッドを入れてもらうつもりです。そしてここプライベートプールで、多分大きなプールもちょっとありそうなので、メインはそこで遊ぶのかな。でここ面白いのが、よいしょ、どこしょ、ここね洗面所ですって思いきや外なんですよね。ここにシャワーとか、まあ、お手洗いもあるので、夜これね結構蚊がすごそうなので SPP ポンポンでお風呂入るっていうのはもう明るいうちの方がいいのかな。もう夕方なんでね、いつシャワーを浴びるのかちょっと悩ましいとこです。よいしょ。というわけでひとまず着きました。ホテルで食べてます。ドーサとチャイとスイカジュース。朝ごはんドーサ最高。この部屋から直接プールに行けるんですよ。それで大人はここからちょっと見守ったりして、寝るのは2階と、あとうちはちょっとエキストラベッドをこれから下に入れてもらおうかなと思ってます。はい。あー気持ちいい。これねちょうどなんかちょうどいいんじゃない。この2階に分かれてるのいいんじゃない、いいんじゃない、いいねこの感じ最高です。楽しみ。もうねプールの温度も何度ぐらいだろう、30度ぐらいはあんのかな。結構ぬるいって感じで、まあ、子供たちも思い思いに浮くもので遊んでおります。なんかやっぱりね子供ってプールあればもうそれだけで一日中楽しいので、午前中プール入ってご飯食べて、午後プール入って
ご飯食べて寝るっていう、そういう日を過ごしたいと思います。よいしょ、寝れそう、プールの上で。ああ、なんかこうピニャコラーダとかそういうの飲んだら美味しいんでしょうね。はい、はい、ありがとう。さあ乗ろう乗ろう、あの気をつけてね足元。わあすごい、めっちゃいいじゃん。出発。ちょっとほら、なんかね今あの携帯を貸してって言って、携帯をねこうシュインシュインってあのホテルの人が動かして、何を撮ってるんだろうなって思ったら、逆さにしてスローモーションにして引いてみたいな、めちゃくちゃテクニックのあるあの撮影をしてくれました。あのやっぱりね、なんかカメラっていうか携帯とかなんかそういうのインドの人すごい大好きだなって思ったら、いやこういうテクニックで撮ってくれるんだなって思ったので、ちょっと縦位置だったんですけど、あのご覧ください、こちらです。はい、はい、どうでしたでしょうか。このテクニックはすごいわ。あのちょっと感動しました。いやー、サンセットクルーズ楽しいな。はい、お疲れお疲れお疲れ。あ、わけない。はい、ピニャコラーダです。カリフラワー、うん、おいしい。うん、カレーリーフ、カレー、あ、辛い、美味しい美味しい。で、これレモンライスでしょ。あ、すごいすごい。サイド、横。おお、すごいすごい。出来たてのココナッツオイル。はい、香りが確かに。揚げたて、うん、美味しい。テクモ、うん、なんかこんな短冊が。今日はケーララ州の新年を祝うお祝いだそうです。さて、私の誕生日です。これからケーララ名物のハウスボートに乗りたいと思います。こっちですね。そして今日はなんとボートに宿泊します。なので、結構クルーズの旅みたいな感じだと思うんですけれども、ちょっとそちらの様子も皆さんにお届けしたいと思います。暑くてピカピカなんだけど、うん、
中でもね、ホテルみたいな内装なのかな。大きい、大きいガチョウっていうか、アヒル。はい、こんにちは。こちらのボートです。大きい。ちょっと中、レポートしていきたいと思いますよ。よいしょ。ハロー。はい、すごいすごい。わー、すごい。ここで食事するんだ。ここに泊まるのかな。よいしょ。あ、え、ホテルじゃん。なんかホテルじゃん。すごい。そして、え、なんかシャワーもあって、ベッドがあって、すごい、めっちゃホテルじゃん。出発しました。なんかね、子供たちがなんか見つけた。あ、あれもしかしてそうだったの。最初気がつかなかった。このなんか置いてあるなと思って。開けますね。じゃあこれ、おらら、ハッピーバースデーアンさんって書いてある。すごい太陽がさ、沈んでってるよ。あとほら見て、水草がさ、流れてってんの。だから根っこを張ってないんだね。サンセット。せーの、はい、38歳になりました。いただきます。甘い。朝です。今朝の7時半ぐらいなんだけど、8時になったら出てまたホテルに戻るようです。眩しい。はあ、本当に揺れが全くなくて気持ちよく寝られたからよかったです。ほっとしました。クマラコムを出て、これから高知に向かいます。こちらがサンフランシスコ教会で、あのバスコダガマが埋葬された場所だそうです。彼は高知で亡くなったそうなんです。そのまま残っていました。あの埋葬されたスコダガマって書いた石碑がありました。パスタいただきます。うん、うん、で、ちょっと待って、パッパパー、わー、いやー、美味しそう。すごい香りがすごいな。うん。今日泊まるホテルです。わお。あ、今日は茶色い。ウェルカムでビンディしてもらいました。肩刈りダンスを見に行きます。わ、すごい、すごい。行くよ。
この地域の伝統舞踊なんですが、メイキャップから見せてもらえるそうなんですが、それぞれ1時間ぐらい、ダンス1時間、その前のメイキャップ1時間、計2時間ぐらいかかるそうです。台上に上げていただきます。こんにちは。ナマステー。すごい一緒に撮ってもらいました。いやとても楽しい。すごい迫力のダンスでした。突然ですがムンバイに来ております。すごいホテルだ。今日は移動日なので、コーチンから移動して、プール行ったりしてのんびりと過ごしてます。お寿司に青唐辛子が並んでるっていうのがこっちだよね。インドでお寿司どうかしら。うん、これはマグロ、サーモンとかマグロとかなんかいろいろ入ってるんだよね。多分これマグロのお寿司なんだけど、上にハラペーニョが乗ってる。うん、上に乗ってるのが金柑です。うん、だからみんな食べられます。このね、辛いソースつけてくれたから、すごいすごい辛そうなんだよね。いただきます。あ、分かった。これ七味マヨ、インドの塩ラーメン、過去高級。なんかホッとする味。お外見る時間だよ今。イギリスの支配になってた時代の街並みと、昔から続くこうやってごちゃごちゃっとしたところとか、いろいろ通ってくれてんだよ今。KFC ちょっとこれ行ってみます。ちょっとこのビリヤニみたいなね、これね。うん、うん、辛い。あとこれよ、これこれもさ、めっちゃ辛そうなの。これマサラペプシー。あ、全然匂いが違う。おー、あれだっけ、あのカルダモン。これタンドーリーリップ、すごい。日本の味がどう、美味しい。いやーすごいわ。カレーいただきましょう。最後ちょっと北のカレーで。皆さんどうでした、インド。プールね、プール何回くらい入ったかな。7回くらい入ったよね。インドの旅行、南インドを中心に今回は巡りました。初めての場所でいろんな景色を見られました。楽しかったです。またいろんな場所に行きたいと思います。